はい、それではですね、焚き火台の紹介をしていきたいなと思います。今回ご紹介するのがですね、ロゴスの焚き火台というところでして、これ先日買ったばかりでまだ1回しか使ってないので、少し綺麗なうちに撮っとこうと思いまして撮りました。で、大きさとしてはですね、まだ漫画2冊ぐらいの縦横の幅となっていまして、実際にサイズ感としては非常に、車とかで行く分には全然持ち運びやすいかなと思っています。ちなみにこれ一番小さい M サイズのものになっております。それではですね、実際にこれを組み立てていく様子を見ていきたいなというふうに思います。これバイスクで飛ばしてるんですけども、結構これ簡単に、これ五徳ですね。簡単に組み立てることができるのが特徴でして、本当に何も難しいこと考えずに、コンパクトに畳まれて収納できるので、取り出して広げて、それをあとは順番通り組み重ねていくというような形になっています。今日は室内での撮影になってるんですけども、室内でも全然広げられるようなくらいのまだ綺麗なものになっています。これから実際に組み立てていくんですけども、まず台をセットしまして、でその上にですね、ちょっと台が開きにくかったですね。台を広げた上で灰を受ける受け皿を置いて、でその上に枠をセットして、その下に炭を置く台網を置きます。そしたら、五徳がですね、すでに刺さるようになっていますので、専用の五徳がすでにセットについてますので、その五徳を十字にかければ、ここでフライパンとかを使ってもできるような焚き火台になっています。また、サイドにですね、穴が開いているので、串を刺すこともできます。あと網は専用でまた別に買う必要があるんですけども、僕自身は100均とかの網で全然いいなと思ってるので、わざわざ専用の網を買わずに、普通の市販の安い網を使えば全然ここで焚き火で何かを焼くってこともできるというふうに思います。あとこの形状からしてですね、サイズ感的にも先ほどとあまり変わらないような形で、全然これ一番M サイズで一番小さいんですけども、全然コンパクトに使えることができます。あと燃焼効率もこの形ですので、スノーピークと結構似てるんですけどね、スノーピークよりも結構リーズナブルに買えたので、その点では非常に良かったのかなと思っていまして、確か6000円ぐらいで買えたと思うので、これは非常に使いやすくていいなと思っています。全然まだ汚れていないですね。一番やっぱり灰受けがあるっていうところで、あまり汚さずに最後ここに溜まった灰を捨ててキャンプから帰れば全然大丈夫なので、非常に使いやすくて分解もしやすいので、持ち運びも便利でいい焚き火台だと思います。